皆さんこんにちは。そしてチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして地地に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王のための長寿願成儀式が行われて、法王はチベット人の願いを叶えるために長生きすることを約束されました。ダライラマ法王と中央チベット政権はアンソニー・アルバニージ氏がオーストラリア首相に選出されたことを祝福しました。ノルジンドルマ大臣はオーストラリアのベニー・ウォン新外相とウォーレン・エンシュ議員にも祝辞を送りました。教育省のジャングラ・タラムドルマ大臣はチベット子ども村チョンタラの文化省に参列しました。バンチェンラマ11世の強制思想から27年、オーストラリアでは新しい報告書が発表されて、日本では議員会館で勉強会と記者会見が開かれました。陸人チョデョンゲンカン氏がチベット事務所ブラッセルの新代表に正式に任命しました。17か条協定の許容調印から71年を迎えて、ジャネーブのチベット人コミュニティが抗議活動を催しました。5月25日水曜日、ダラムサラのチベット仏教の総本山であるスグラガンの本堂にて、チベット仏教のサッキャ派の主催でダライラマ法王の長寿勧助の儀式が捧げられました。この儀式はサッキャ・ダクジェリンボ氏を筆頭にドルマ宮殿とプンゾ宮殿の名を冠したサッキャ派の2人のリンポチェが取り仕切りました。法王は儀式を先導したリンポチェらに感謝し、チベット人の希望と願いが叶えるために、私は100歳を超えて長生きできるように祈願している。皆さんもどうぞそのように祈ってくださいと呼びかけました。サッキャ・タクジェリンボ氏を中心にドルマ宮殿とプンゾ宮殿の僧侶たちによるこの長寿勧助の儀式は、白タラ菩薩の如意輪に基づいて行われました。5月23日月曜日、チベット仏教サッキャ派の法主である第43世サッキャ・ドクジンゴンド・ギャナ・ワジラリンボチェは、ダラムサラの環状街であるカンジェンギ省にある新しいチベット博物館を訪れました。ラタナ・ワジラリンボチェ、ゴンドゥン・アビクリタ・ワジラ・サッキャリンボチェ、アバヤ・ワジラ・サッキャ、そしてゴンドゥン・アサンカ・ワジラ・サッキャリンボチェも同行しました。ダライラマ法王は5月21日土曜日に行われたオーストラリアの総選挙においては、労働党のアンソニー・アルバニージ氏が勝利したことに祝辞を贈られました。法王はアルバニージ首相に宛てた書簡の中で、我々チベット人は仏教文化遺産を守るという取り組みにおいては、オーストラリア国民並びに歴代の指導者の皆様からの支援を享受してきたことを光栄に思っていると述べました。さらに新首相があらゆる困難を乗り越えてオーストラリア国民の願いを実現し、より調和の取れた世界を築いていけるよう祈っていると述べました。チベット母命議会の憲法ソナムデンベル議長とペンバースリン出席大臣は、チベット内外のチベット人を代表してて第31代オーストラリア首相に就任し、宣誓したアンソニー・アルバニージ氏に心からの祝意を表しました。そして議長はオーストラリアチベット議員連盟の共同議長であるスマン・テンプルマン氏とウォーレン・エッシュ氏がオーストラリアの国会議員に再選されたことを祝福されました。情報国際関係省のノルジンローマ大臣は、オーストラリアの労働党のアンソニー・アルバニージ党首がオーストラリアの新首相に選出されたことを受けて、新外務大臣に就任したペニー・ウォン氏に祝辞を送りました。ノルジンローマ大臣は新外務大臣に宛てた祝辞の中で、
超党派のオーストラリアチベット議員連盟による積極的な活動が世界規模でのチベット支援運動を拡大させる大きな助けとなったと謝意を表しました。また最近行われたオーストラリア総選挙においては、大臣はオーストラリア国会議員ウォーレン・エンシュが再選を果たしたことにも祝辞を述べました。ウォーレン・エンシュ氏は昨年11月、ノルゼンドマ大臣が中央チベット政権第16期内閣において情報国際関係省の大臣に就任した際に最初に祝辞を送った議員の一人でした。CDA 教育省のチャンラ・タラムドルマ大臣は5月23日月曜日、ダライラマ法王に感謝の意を表すために開催されたチベット子ども村チョンタラの学芸会に主賓として出席しました。学校訪問の後、教育大臣の主催でメインイベントが行われ、ドイツチベット支援協会会長のハイディ・メイヤー氏とその同僚たちが特別ゲストとして参加しました。大臣は挨拶の中で、学生たちがダンスや歌の才能を発見するためのプラットフォームを作ることの重要性を強調しました。またダライ・ラマ法王が伝統的かつ現代的な教育を提供してくださったことに触れ、学生たちに対して努力を怠らず熱心に勉強し、より大きな利益のために奉仕する道徳心を抱えるように強調しました。2022年5月17日にバンチェナマ11世元敦主義庭の強制思想から27年目を迎えました。オーストラリアチベット評議会はシドニーのニューサウスウェールズ州議会で妨害を乗り越えてチベットの宗教的アイデンティティを守ると題した新しい報告書を発表しました。これはチベット人の宗教的アイデンティティに対する組織的な攻撃を焦点に当てた報告書です。ベンバツリン出席大臣はビデオメッセージを送り、オーストラリアチベット評議会、ニューサウスウェールズ州議会議員、そして現地のチベット人コミュニティに謝意を述べました。1998年、中国東京に拉致されたただ6歳のバンチェンラマ11世について国際社会における認識を高めたことに感謝しました。また中国政府に対しバンチェンラマ11世の所在や健康状態を公表し、生まれながらの宗教的指導者としての地位を復帰させるよう圧力をかけていくために、これからも認識を高めチベットを支援していただけるようにお願いを申し上げました。ニューサウスウェールズ州議会議員のジェミー・バーガー氏はチベット事務局キャンベラのカルマ神経大王と同種のチベット人コミュニティとともにチベットの仏教文化を壊滅し、中国がしようとする中国共産党の一連の取り組みについて解説しました。日本では5月26日木曜日、ダライラマ法王朝日本東アジア連絡事務所がこの日を記念して衆議院議員会館で勉強会と記者会見を開催しました。代表のアリア・ツェワンゲルボ博士は講演の中で、およそ70年前に世界がチベットの悲劇を無視し、それが中国や他の前代主義政権の同僚侵犯をいかに助長したかについて述べました。パネリストとしては全日本チベット議員連盟事務局長の石川昭正氏、早稲田大学の石浜由美子教授、そしてスーパーサンガーの小林修英氏が登壇しました。5月19日木曜日、ブラッセルチベット事務所の新代表に任命された陸人チョリョン・ゲンカン氏は正式にタシ・ビンゾ元代表の後を引き継ぎました。同事務所で簡単な引き継ぎの儀式が行われて、チベット事務所ジョネーブのチミ・陸人代表が立会人を務めました。いわゆる17か条協定の許容調印から71年を迎えて、ジョネーブのチベット人コミュニティは5月23日月曜日、国連人権理事会の建物前で抗議活動を催しました。メンバーらは中国がチベット人に対する迫害をやめるよう横断幕やプラカードを掲げ、チベットで不法占拠が続いていることに抗議しました。
スイチベット友好協会のフランス語圏の共同責任者であるルネ・ロンゲ氏は演説を行い、中国政府による残忍な弾圧に直面しているチベット人の平和的で非暴力的な抵抗を称賛しました。チベット事務局ジャネーブを代表してでカルデンソモ氏が挨拶しました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。